皆さんの元に届く日用品や食料、そして日々使っている製品の多くは海を越え、船で運ばれてきました。そう、貨物船です。世界の物流は今もなお船を中心に回っています。しかし不思議なことに、その船を作っている国は実質的にわずか3つしかありません。なぜ大国は船を作らなくなり、日本、中国、韓国の3カ国だけが船を作っているのでしょうか。かつて船を作るというのはその国の技術力と国力を象徴するものでした。例えば世界で最も有名な豪華客船の一つ、タイタニック号を作り上げたのは当時世界の工場と呼ばれたイギリスでした。彼らの造船技術はまさに世界の頂点に君臨していたのです。そして第二次世界大戦中、アメリカは驚異的な生産力で、なんとたった1年の間に数千隻もの船を次々と海に送り出していました。そのスピードと規模は現代では想像もできないほど圧倒的です。またドイツは潜水艦の分野で当時世界最高峰の技術を誇っていました。水中を自在に動き回る高度な船を作る力はまさに彼らの得意技だったのです。このようにかつては欧米の強国が海のインフラを支えるこの巨大な産業を牽引していました。彼らの巨大な造船所は世界中の海を走る船の大部分を生み出していたと言っても過言ではありません。しかし、その強力だったはずの欧米諸国の巨大な造船所は今一体どこへ消えてしまったのでしょうか。あの輝かしい歴史を持つ彼らはなぜ今貨物船をほとんど作らなくなってしまったのでしょうか。激しい波が打ち寄せる国際市場で過去の帝国たちが次々と造船業から撤退していく中、日本の造船業はどのようにして生き残り、今もその高い技術力を守り続けているのでしょうか。その秘密をこれから紐解いていきましょう。船を作るというのは、実はただ物を作るだけでなく、とても大きなギャンブルのようなものなんです。なぜなら、契約から船の引き渡しまで、なんと3年もの長い時間がかかるからです。この3年の間に円とドルの為替レートが変わったり、船の材料である鉄の値段が急に上がったり、お金を借りる際の金利が変動したりと、たくさんのリスクが生まれます。ヨーロッパやアメリカの国々がなぜ貨物船の建造から手を引いたのか。それは、この3年間の経済の揺れに耐えきれなかったからに他なりません。特に利益の少ない貨物船では、この3年間のルーレットゲームに勝ち続けるのが非常に難しかったのです。そこで彼らは、もっと利益率の高い豪華客船、クルーズ船や船の心臓部であるエンジンなどの特別な部品、あるいは国が発注する軍艦といった限られた分野に集中する道を選びました。一般的な貨物船の建造からは実質的に逃げ出してしまったと言えるでしょう。欧米の国々が3年間のギャンブルに耐えきれず撤退していく中、日本がこの大きなリスクに耐えられた一つの理由が、丸抱えというすべてを仲間内で引き受けるような独特の仕組みです。これはまるで家族のようにお互いを支え合う関係性と言えるでしょう。日本の海運会社が船を注文すると、日本の地方銀行がその資金を出し、そして日本の造船所がその船を作る。このように船を作るためのサイクル全体が日本国内で完結する形ができたのです。欧米のようにただ市場の競争原理だけに任せるのではなく、日本の船は日本の造船所で作るんだという目には見えないけれどとても強い信頼と協力関係が、為替や資材価格の変動といった苦しい経済の波が来るたびに日本の造船業を守る防波堤となってきたのです。ヨーロッパの造船所では船を注文するお客様の要望がとても細かかったため、まるでオーダーメイドの高級スーツを作るように一隻一隻すべて違う設計で船を作っていました。もちろんこれはお客様にとっては嬉しいことですが、作る側にとっては設計に膨大な時間とお金がかかり、結局は赤字になってしまうことが多かったのです。一方日本は全く違う戦略を選びました。それはまるで高品質な既製服を作るようなやり方です。最も需要が多いタンカーやバルク船といった種類の船に絞り込み、その設計を徹底的に標準化したのです。これにより設計にかかる費用を大幅にカットし、さらに船を作る期間も驚くほど短くすることができました。お客様にとってはカスタマイズの自由度は少し減りますが、品質は高く、早く、そして
安く手に入るというメリットがあります。この標準船という考え方は、日本が独自の工夫でコストを大幅に削減し、世界の競争を勝ち抜くための魔法のようなノウハウだったと言えるでしょう。日本の西側、特に美しい瀬戸内海の地域には、まるで巨大なパズルを組み立てるかのように、たくさんの造船関連企業がぎゅっと集まっています。これが超密着クラスターと呼ばれるものです。船というのは、非常に多くの部品や大きなブロックを組み合わせて作る、まるで巨大なレゴブロックのようなものです。だから、必要な材料や部品を遠くから運んでくるだけでも、膨大な時間とお金がかかってしまいます。しかし、瀬戸内海のこの地域では、鉄を作る製鉄所、船の部品を作る工場、そして実際に船を組み立てる造船所がお互いに手の届くような近距離にひしめき合っているんです。この地理的な奇跡のおかげで、部品の運搬にかかる物流コストを極限まで減らすことができ、さらに納期もまるで時計のように正確に守ることが可能になりました。これはコストを抑え効率的に船を作る上でとてつもなく大きな強みだったのです。日本には乾いたタオルももう一度絞るという言葉がありますよね。これはどんなに細かいところまで工夫を凝らして少しでも良くしようとする日本特有のものづくり精神を表しています。造船業でもこの精神が最大限に生かされました。中国や韓国が大量生産や規模の経済で猛烈に追い上げてくる中で、日本はどこで差別化を図ったのか。それは船の燃費と環境に優しい技術への徹底的なこだわりでした。船主にとって船の燃料費は運航コストの大部分を占めます。だからこそ日本はどうすれば燃料を 1% でも節約できるかという点に文字通り血眼になって取り組みました。船の先端、つまり浚渫の形を水の抵抗が最も少なくなるようにミリ単位で削り出す。あるいは船体に塗る塗料を摩擦を減らす最新のものに改良する。こうした気の遠くなるような細かい工夫の積み重ねが実際に船の燃費を劇的に改善させました。この目に見えないけれど確かな違いが世界中の船主たちの心をつかみ、彼らが日本の船を選ぶ大きな理由となったのです。彼らは日本の船に乗れば長期的に見てもっとお得になると知っていたからです。しかし、日本の造船業がいつまでも安泰だったわけではありません。ここ数十年で私たち日本の強敵が猛烈な勢いで追い上げてきました。まず、圧倒的な資本力を持つ中国です。彼らは国の巨大な投資を背景に次々と大型の造船所を建設し、大量の船を非常に安いコストで作り始めました。まさに数の力で市場を席巻しようとしたのです。そしてもう一つの強敵が韓国です。彼らは特に高度な技術が必要な LNG 船、つまり液化天然ガスを運ぶ船のような非常に複雑でハイテクな船の分野に特化し、その技術力で世界をリードするようになりました。こうした強力なライバルたちの登場で、日本の造船業はかつてないほどの厳しい不況を経験し、苦しい時期を過ごしました。多くの造船所が存続の危機に瀕したのです。しかし、日本はこれに屈しませんでした。バラバラに競争するのではなく、最近では日本の造船所同士が手を取り合い、ワンチームとして新たな生き残り戦略を進めています。例えば、お互いに会社を合併したり、共同で新しい事業を始めたり、力を合わせることで、この厳しい世界市場を乗り越えようとしているのです。まさに、日本の和の精神がここでも生かされていると言えるでしょう。これまでの話を通して、かつて世界をリードした欧米の国々が、なぜ造船業から撤退し、日本がその激しい波の中でどのように生き残ってきたのか、その秘密が少し見えてきたのではないでしょうか。日本の造船業は、単に船を作るというビジネス以上のもっと大切な役割を担っています。もし日本が造船業を諦めていたとしたら、私たちは今、あらゆる生活物資を輸入するたびに外国の顔色を伺わなければならなかったかもしれません。ヨーロッパが儲からないと見限って去っていった荒波の海で、最後まで踏みとどまり、世界に通用する高い技術力を守り続けている日本の造船業。これは単なる産業の成功物語ではありません。それは私たちが普段意識することのない場所で、日本の物流という国家の欠陥を黙々と、そして誇り高く守り続けてきた多くの人々の物語なのです。この動画を通じて皆さんの日々の暮らしを支える見えない力について少しでも深く考えるきっかけになれば幸いです。